どうもこまです。ザ・ユニバーシム実況パート7やっていきましょう。だいぶカラフルになってきましたね。中世の時代に突入して、カラフルな屋根の、チューダー様式建築がね、たくさん立ち並んできました。いやーもう全然原始時代ではないですね、これは。まあ、ところどころね、原始時代風味が残ってますけれども、まあこれはそういう流行だということで、はい。人口は今209人ですね。すくすく育ってきてます。犯罪情報は非常に低い、犯罪レベル非常に低い。幸せは中、まあ幸せは自分たちで見つけるものだからね。はい、いいでしょう。研究はこんな感じですね。もう間もなく現代突入だね。今娯楽を研究中ですね。その後工業化とか、進んでいって、多分ここまで来たら現代かな。機械化、ストーン加工とか、自立製材所とか、そんな気がするよね。多分現代になるとね、また建物の見た目が変わると思うので、ちょっとワクワクしますね。やっていきましょう。娯楽研究完了です。いいよ。なんだっけ。娯楽を研究完了すると何ができるかというと、映画館を作れる。おお、すごい。いや、本当にめっちゃ娯楽じゃん。行こう行こう、映画館。レクリエーションだね。あれ違う？レクリエーションじゃ、あ、劇場もいつの間にか作れるわ。劇場を先に作る？劇場。あー、幸福度が上がるじゃん。いいね。めちゃめちゃ端っこだけども。やむなし、ここに作りますか。裁判所？警察署？の向かい。はい。あー、もしかして、劇場のことを映画館って言ってただけかもしんないね。まあ、それはそれでよし。劇場完成でーす。へー。客誰もいない。あ、でもあれだね。発見ポイントを生成してくれるんだ。あ、いいじゃん。ここ、なんか雇ったりはしないのか。役者さんとかが。あ、待って。子供だ。子供なんかしっかり服着てるね。何このリンゴマーク。ニブラー。あー、あんまりご飯食べないって。お腹の減りが 25% 遅い。いいね。また隕石見つけた。これ持って帰ろうよ。で、持って帰るっていうか、中をパカって開けましょう。確か中に、そうだよね。箱が入ってっから、この箱を、よいしょ。持っていく。で、調査してから開けましょう。よし、あ、いっぱいあった。こんないっぱいあったっけ？すごい、いっぱいあったわ。まあ、もうこれは調査終わってるね。ぎこちない匂いが箱から漂う。危険？何があるんでしょう。オープン。うわお。大丈夫？ノートルダム。箱が開いた。箱が爆発した。爆発するスペースボックスが原因で安らかに眠りました。安らかじゃねえ。安らかではないでしょう。爆死でしょ。ボックスにリソースクワンティティ、リソースタイプがありました。あ、なんかの資源をいくつかもらったみたいだけど、これじゃ全然わからんな。これなんでこんな化けちゃってるんだろうね。なんかの変数名だと思うんだけど、日本語だからおかしいのかな。まあなんかもらったっぽいよ。一人死んだけど。こっちもじゃあ開けるか。これ開けていいよね。オープン。あー、爆発した。あ、居眠り中？え、君何これ？すごい格好してるけど。普通の労働者だけど。砂漠のバラ、青写真ピース。あ、これか。これが資源だね。鉄をもらったんだって。へー。ああ、そういうことね。こっちは薬草だったんだ。あ、アキュシっぽいは最初の建設に着手したようです。また新しい隣人が、部族が登場したね。そして、工業化研究完了。工業化、お！あ、待って。この世界の中心がアップグレードできるってことは？これ、あ、もしかして新しい現代に突入したのでは？ほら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 、すごい！いきなり現代なりすぎでしょ。すげえ！おお！ついに現代です。来ました。おお、すげえ。もう落差がすごすぎるよ。おお
ば。うわー、しかも結構背が高い。何階建てこれ。いや、でかくないっすか。え、まだ行くの？あ、完成！できた？おお！ヤムヤムって書いてある。なんだこれ、すげえ。おー、なんか上で動いてんだけど。これなんだっけ、これ。寺院か、そっか。寺院か、これ。これ寺院なの、これ。やばいんだけど。ヤムヤムって、美味しい美味しいってことでしょ。ダメだって。倫理的にあかんって。ホラーじゃん。もう、あ、これは多分普通の居住だよね、そうだね。居住地区だね。すげえ。ドライブアワーニュータイプバーニングハイブリッド。あ、これが、この村の中心地ですね。かっこいい。すごい。つうか、こんな現代なのにさ、生贄捧げるの文化があるのやばくない？技術的には現代だけれども、ちょっと人民の心がまだ原始時代だね。クラウデタウンが？いや、クソ野郎だって。え、嘘！お前たちとは仲良くやれると思ってたのに。よこせって、貢ぎ物よこせって言われてるけども、神様はイアデスの方に、傾けました。商業化された成功。だからこれで、鋼を作ることができる？これですね。スチールファクトリー、成功場。はい。おー、すごいよー。すげー。ほんと現代の工事現場、建設現場だね。セメント工場研究完了。セメント。あれ、セメントってもう俺作ってなかったっけ？これはガラスか。セメント工場。あったあったあった。これこれこれ。あ、アップグレードできるってことか。これはエレクトロニクスいらないからもう。あ、待って。何これ？スチールビームだって。あー、鋼か。これでも、製鋼所作ったらいけんじゃないの？これかな？でかっ！ちょっと色合いがあれだな。プラレール感あるな。青と黄色。できた？できましたね。すべて割り当て。ん？すべては無理？あ、そうか、学のある人じゃなきゃダメ。大学教育の学位を持つナゲット。大学がまずない。あ、娯楽賞、研究完了。キャリッジハウス。キャリッジハウス、アンドックできたけど。あ、これ？中世のガレージ。オイルを使用して馬車を作り、ナゲットが2馬力のブリスタリング速度で移動できるようにします。だって。へぇー。馬車？街中の方が良さそうかな？パーキングみたいなもんでしょ？だって。はい。わー、すげえ！セメント工場めっちゃパワーアップした。あ、違う、これ製工所か、これ。スチールファクトリーだもんね。すごい！ん？向こうもなんかない？わ、ちょっと待って、これすごい！これ、敵いながらあっぱれ！すごいんだけど。やば！え、なんか俺らより時代さらに進んでない？これ。やばくない？え？なんかトレードする？気に入られておこうかな。ねえ。ちょっと、食料いっぱいあるから、うちの食料持っていく？はい。トレード！よし！これで、喜んでくれたはずだ。多少なりとも。やべえな、こいつ。ああ、クラウデタウン水廃車は怒ってます、だって。貢ぎ物したばっかじゃん。なんで怒るんだよ。ちょ、このバリア取れないかな。やられる前にやりたいんだけど。地震だったらここに起こせるかな。このバリアの下。いけない？ここら辺地震。ああ、ダメだ。防がれた、畜生。じゃあ、この際の部分だったらいける。地震の範囲がどれだけかわかんないけども。おお、入れてる入れてる入れてる。すごい。科学技術省研究完了。あ、そしてなんか車走ってない？うっそ！なんか宇宙より文明進んでる。ショック。どう？壊れないかな？壊れないかな？やられる前にやってみたんだけど。あー、なんかびくともしないですね。残念です。あ、でも待って、今車走ってなかった。
あ、ほらほらほら、なんか一瞬車乗ってたよね、今ね。ほらほらほら、車だ、やった、車乗ってんじゃん。おー、すげー、やったねー。すごい、最近ブラックマーケットチェックしなかった。これだったっけ、ブラックマーケット。これ違うわ。ん？あ、これ？あ、これだ！すごい。あ、そっかそっか。だから見た目すごいんだね。これか。すごいよ。なんかいっぱいあるけど。あ、機械化ストーン加工研究完了。これで、レンガを作る石材所をアップグレードできるのかな？あ、これなんだ？水？エレクトロニクスが欲しいな。そういうのはないのか？そういうのは君たち宇宙人のお箱じゃないのか？なんか、いらないかな。なんか余ってるもんな、いろいろ。水、食料、石。すごい。イースターの頭。さあ、クラウデタウン崇拝者怒っています。1、0。あ、隕石が来る。はあ。まあいいですよ。隕石行きなさい。僕らにはね、バリアーという力があるから。だが俺はこのことは忘れないぞ。お前ら、リベンジするからな。来た！大丈夫！おー。頼もしいね、バリアー。おー、ほら、でっかいの来た。あのでっかいのが、多分、そうだね。やっぱりバリアで防いじゃうと、残んないんだな、隕石。あ、見て、セメント工場もアップグレードされたね、これね。いいじゃん、いいじゃん。はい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 。作ってますよ、セメント。一度に作れる量が増えたのかな？おー、セメントだ。ここだけ見ると、キャプテンオブインダストリーっぽいね。民家はもう全部、近代、現代の建物に作り変わったね。あとは個別のこういうね、飲食店とか、そこら辺の建物をパワーアップさせたいなぁ。病院はこれってな病院やば。麻酔なしで手術されそうだ。あ、エレクトロニクス研究完了。エレクトロニクスだから、はいはい、来ましたね。エレクトロニックコンポーネンツファクトリー。回路基板とか作る。ふんふん。こういう工場系はこっち側の方がいいかな。この辺にこうやって作りたいですね。ドン！タイタニック。タイの、なんか、ラーメン屋さん？あ、高等教育研究完了。よし！これで大学が作れるようになったのではなかろうか？はいはい。大学ですね。これあれだね。小学校と大学は同じだね。シティーズスカイラインズみたいな街づくりと違って、全部教育機関は一個だけなんだ。ここ。無線電信研究完了。これは何だったっけな？あ、予報塔のロックを解除か。おー、予報塔か。山麓に作ったやつだな、俺が。これは原始時代から変わってませんからね。もう世界遺産だよな。これをアップグレード。はい、エレクトロニクス使ってアップグレードしましょう。警察ラジオ研究完了。これはあれですね。警察のアップグレードだ。やっと来ました。警察署どこだったっけ？だいぶレトロだったもんね。これ。はい。アップグレードしましょう。そして、現代の気象予報塔が完成。おー、すごい。レーダーが。かっこいい。いいね。また雪景色に映えるな、これ。何これ。噴火？火山の噴火？これ。30分後。マジか。急にそんな。え、どこの噴火？まあ、うちの近くとは限らないからね。お、ちょっと待って。これどうなってる？これ。え？水全然なくなってない？これ。うっそ。なんか、なんかね、クジラがやばいことになってるけど。
もこれ飼いならすこともできるの、なんかあればすれば。これは水を吸いすぎたっつうことか。そんなことはあるの。これあれかな、雨雲ザーってやったらどうなる。ここにザーって、あ、水量増えてってる。それかエレクトロニクスを製造できるようになったからアップグレードできますね、揚水ポンプもね。まあするとなんか水をがっつり吸いそうな気もするけれども、とりあえずアップグレードしとこうか。だからね、こんないらないんすよ、揚水ポンプ。これ多すぎでしょ。壊すか。これね、勝手に水産大臣がね、建てたんだよね。もうぶっ壊そうぜ。こんないらねえよ。はい。うん。いらねえもん。見て、警察署。パワーアップしましたー。やりましたー。おー、すごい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 。ライトで監視してる。ルパンが見つかるやつだ、これ。で、警察官も二人になったね。いいじゃん。揚水ポンプ、現代版。おー、いいね。シティーズに出てきそうだ。いいじゃん。まあ、水は全然ないですけどね。クジラさんまだちょっとやばいですね。もうちょっと。はい。雨雲。ダブル雨雲。化学工場研究完了。化学工場とは、製造業かな？あー、これだ。何作るの？これ。これ作るのかな？化学薬品。へぇー。これは現代の病院とかで使うやつ？はい。作っとこう。で、ちょっとびっくりするのがさ、こういう高層ビルあるじゃん？この中は見るとさ、原始時代なんだよね。これどういうこと？まだ角生えたブラウン管テレビっぽいの使ってるけど。いや、原始時代だとしてもこれおかしいけどね。これ、どうなんだろうね、なんかね。ハリボテかな？フロギストン説研究完了。これは確か、消防署のアップグレードだったかな？そうだね。アップグレードしましょう。おお、化学工場完成。これで化学薬品を作れる。すごいね。めっちゃ緑の中、どっぷりした液体が。これなんだろう、怖っ。とか、上蓋しなくて大丈夫これ。なんだろうこれ。ねるねるねるねんかな。医療倫理研究完了。そして消防署も出来上がりました。おお、うんうんうん、なんかいいね、現代風だね。いいじゃんいいじゃん。消防士3人か。で、医療倫理は確か、やっと病院をこれでアップグレードできるのか。行きましょう行きましょう。アップグレード。全然関係ないんだけどさ、この飛んでる鳥に雷当てたら、落とせるのかな。はい、あー落ちた落ちた落ちた。あららららら、すいませんね。これは？あ、食料になんないのこれ。食料にはなんないんだな。マジで？やばい。無駄な摂取をしてしまった。ごめん。そして、ブオー言ってんのは、これか。火山の噴火来ますよ、これ。あ、火山活動が検出されました。どこどこどこ？あ、よかった。うち全然関係なーい。すごい、ぐにょんぐにょん言ってますよ。これは、さあ、噴火するか？全然しねえな。あれ？全然しないくない？まだ？いつするのこれ。あれ？全然噴火しないけど。しませんでしたね。全くしませんでしたね。ああ、ここも消えちゃったわ。全くしませんでしたね。まあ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 。噴火しないに越したことはないね。よかった。噴火の犠牲者はいなかったよ。おー、すげえ！これ病院か。新しい病院。すごく上が不安定です。すごーい。人もなんか、あれだね。ほら、なんかスーツ着てるもん。すごー。あ、いろいろ研究を。あー、待って。ガレージ研究完了したから道ができた。あー、すげえ！あー、道路だ！アスファルトだ！すげえ！
すごいね。おー、ついに、できてしまった。そして製造業で、はい。フュールファクトリーだから燃料工場か。はい。ここに建てておこう。いやー、すごいね。ついに、道路ですよ。やっぱり道路があると違うなー。ね。ここ道路が出てこないのはなんでかというと、多分、道路までこの建物がはみ出しちゃってるからなんだろうなー。これそういうことだよね、きっとね。作るの失敗したな。この飲食店とか場所を移動したいけどね。場所移動はさすがにないのか。あ、待って。これテレキネシスでどうにかなったりする。おー、すごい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 。あ、人いっぱい巻き込んできた。大丈夫これ。人じゃなくて、飲食店を持ち上げたいんだけど。無理これは。あー、無理っぽいなー。めちゃめちゃ人巻き上げてる。これ、これどうすればいいですか。これ大丈夫。あーちょっとごめん。違うんです。ごめんなさい。大丈夫みんな。あー、でも無事っぽい。よかった。よかったよかった。これ持っていくことはできないんだな。ちょっと飲食店場所変えたいから一回壊すか、これ。壊そう。移動ってないもんね。なさそうだから一回壊そう。はい。はい、ドーン。壊せばここに多分道路ができるはず。よね。だと思うんだけど、瓦礫を撤去すればね。で、代わりの飲食店をどっか、こっか作っときゃいいんでしょう。はい。できれば道路をたくさんね、敷きたいよね。はい、これで飲食店がなくなるから、道路はできないね。これなんでか？なんでかな？避難所とかが邪魔か？これ。これ理由が知りたいな。道路を敷けない理由。待ってればそのうち敷いてくれっかな。なんか昼なのにすごい暗いの。これなんで？太陽昇ってんだけどね。なになに、何事？何が起きた？おお、なになに？あ！めちゃめちゃ火山爆発してるじゃん。噴火してるよ。これだ！火山灰の影響だ。すごっ！そうなんだ。君たち大丈夫だった？人口半減してない？ 30 人ぐらいだと思うけど、16になっちゃった。ダメージ受けてるね。おー、すげー。うわ、こっち燃えてるよ。噴火したんだね。すごっ。見てください。この大都市。素晴らしいね。いやー、現代になりましたよ。ちょっと前までね、ウホウホ言ってたのに、こんなに立派になっちゃって、まあ、道路はね、ずっと全部敷いてあるわけじゃないんですけども、ね、一部、敷いてないとこもありますけれども、いや、レトロだなぁ。一周回って新しいね。すごいわ。こういうのもね、全部ね、多分研究していけばアップグレードできるんでしょ？多分ね。いやー、すごい。素晴らしい。車もなんか新しいもんね。ああ、車が、手押し車になっちゃった。ああ、消防車も、すごい。そうか、このアスファルトの道路が敷いてないところは、車が手押し車になっちゃうんだな。おお、救急車。すごいね、面白ー。はい、ということで、今回は現代まで行きましたね。次回はこれ、頑張って、宇宙時代まで行きます？行けるかな？次なんだろうこれ。ナゲット株。クローンセンター&アンドック。やばい。クローン作っちゃうって。まあ人間じゃなくてナゲットだからいっか。ファミチキってことでしょ。はい。ということでじゃあ、今回はここまでにしましょうか。はい。よければチャンネル登録お願いします。またこの動画が面白かったら高評価ボタンを押してもらえると嬉しいです。ではまた次回の実況でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。墓地の研究完了。今更。バイバイ。